み砕くまでだ。忘れたのか、お前の一番のファンの顔を。フォー、どうした、忘れちまったのかよ、リョウガ。お前の一番のファンの顔を。デュエル、俺のターン。来い、ギミックパペットビスクドール。モンスターをセット、ターンエンド。俺のターン、ドロー。俺はこれでターンエンド。解くと味わってくれよ、俺のファンサービスを。俺のターン、ドロー。俺は魔法カード、ジャンクパペットを発動。このカードは墓地にいるギミックパペット1体を特殊召喚する。よみがえれ。来い、ギミックパペットマグネドール。現れろ、ナンバーズ15。運命の糸を操る地獄からの使者。漆黒の闇の中より、舞台の幕を開けろ。パペットジャイアントキラー。バトルだ、行け。ジャイアントキラーの攻撃、ファイナルダンス。その程度か。俺はこれでターンエンドだ。行くぜ、俺のターン、ドロー。俺はモンスターを召喚。モンスター効果発動。俺はモンスターを特殊召喚。バトルだ、食らえ。モンスターで攻撃する。ほう、ターンエンド。解くと味わってくれよ、俺のファンサービスを。俺のターン、ドロー。俺はこれでターンエンド。行くぜ、俺のターン、ドロー。行くぜ、モンスターを召喚。バトル、行け。モンスターで攻撃する。食らえ。プレイヤーにダイレクトアタック。うわ、バカな。俺はこれでターンエンド。許さんぞ、俺のファンサービスを無駄にしやがって。俺のターン、ドロー。手札から魔法カード発動。墓地に存在するネクロドールの効果発動。墓地からこのカード以外のギミックパペットを除外して、このカードを特殊召喚する。来い、ギミックパペットネクロドール。ターンエンド。ふざけるなてめえ、いい加減に沈めよ、沈め。俺のターン、ドロー。最強最大の力を持つ深海の帝王、その牙で全てのものを噛み砕け。現れろ、ナンバーズ32、海溝竜シャークドレイク。こいつだ、モンスターを召喚。バトルだ、食らえ。モンスターで攻撃。俺はこれでターンエンド。許さんぞ、
俺のファンサービスを無駄にしやがって。俺のターン。ドロー。墓地に存在するネクロドールの効果発動。墓地からこのカード以外のギミックパペットを除外してこのカードを特殊召喚する。来い、ギミックパペットネクロドール。モンスターを伏せる。ターンエンド。ふざけるなてめえ。いい加減に沈めよ。沈め。行くぜ。俺のターン。ドロー。カードを伏せる。魔法カード死者蘇生を発動。墓地からモンスター1体を特殊召喚する。行くぜ。モンスターを特殊召喚。バトルだ。行くぜ。モンスターで攻撃。その程度か。行け。モンスターで攻撃する。俺はこれでターンエンド。許さんぞ。俺のファンサービスを無駄にしやがって。俺のターン。ドロー。墓地に存在するビスクドールの効果発動。このターン自分フィールドのギミックパペットは貴様の効果の対象にならない。モンスターを伏せる。ボムエッグの効果発動。手札からギミックパペット1枚を捨て、お前のライフにダメージを与える。さあ受け取れ。うわ、まずいぜ。ファンサービスの始まりだ。バトル。苦しめ、もっと苦しめ。攻撃だ。ふざけんじゃねえ。ターンエンド。ふざけるなてめえ。いい加減に沈めよ。沈め。燃えてきたぜ。俺のターン。ドロー。来い、モンスターを召喚。バトル。行くぜ。モンスターで攻撃する。まずいぜ。行け、シャークドレイク。デプスバイト。バカな。くらえ。モンスターで攻撃。マッチ勝機はあるはず。ターンエンド。許さんぞ。俺のファンサービスを無駄にしやがって。俺のターン。ドロー。墓地に存在するネクロドールの効果発動。墓地からこのカード以外のギミックパペットを除外してこのカードを特殊召喚する。来い、ギミックパペットネクロドール。ターンエンド。ふざけるなてめえ。いい加減に沈めよ。沈め。俺の本気はここからだ。俺のターン。ドロー。こいつだ。モンスターを召喚。バトルだ。食らえ。モンスターで攻撃する。行け、シャークドレイク。デプスバイト。リョウガ、今までのことすまなかった。フォー、俺はお前のしたことを絶対に許さない。